よいよ出荷です。アボロナフタちょうどお別れ、綺麗になりました。いよいよ出荷です。今日は女性のドライバーさんが来ました。初めて見ました。池のいい方ですね。いよいよ旅に出ました。塗装終了。いよいよ自分たちが塗装した機械の、いよいよ今日は出荷です。お別れです。いよいよ持ってくわ。盆の間。やった。盆の間。間に合った。明日現場行くんだってもう。どうぞ。いよいよジャッキアップです。キャタピラーです。別々に現場に運んでいくということです。今日は2台搬出しました。終了です。まだラフターの今度部品を塗ります。丹野さんの車です。いよいよ出荷です。
りました。ね、キャタピラも出荷です。終わりました。外芯ペイントの10番エポプライマーも塗りました。錆止めは裏面、表は4回塗りました。裏は2回です。明日はまたこの続きをやります。こっちの本体をけれんします。